こうきくんがサッカー選手になりたいと思ったきっかけは何ですか？きっかけ？サッカー選手になりたいと思ったことはあんまなくて、こう自然とプロ選手になるっていうのが当たり前だというふうに自分では思ってたので、ちょっとかっこつけてしまいましたけどもこんな感じでよろしいですか？二人ともいるよね、うん、これあれでしょ、これとこれか。誰と手つないだの？小池選手、平選手と純喜くん。純喜くんと水喜くんどっちがかっこよかった？どっちも。どっちもうまいこと言います。写真撮っていい？あ、もう全然写真撮って。あ、どうしよう、一緒に撮った方がいいんじゃない？大丈夫じゃなくて、はい、じゃあ撮ります。はい、チーズ。頭とかサワサワしても大丈夫？サワサワしてもらったらどうどう、気持ちいい、気持ちいい。ホッキ君さ、結構髪型いっぱい変えるじゃん。一番似合ってる髪型って何？その髪型がいいと思う。これらしいです。これはどういう髪型なんですか？分からん。初々しかった。そうですね、あんま調子乗ってない時ですね、まだ。だからどう、金髪の髪型はどうですか？何点ですか？何点？100点中98点。おお、ほぼ満点。高いよ。そのマイナス2点はどういうところ？もうちょっと前髪を伸ばした方が。前髪を短すぎる。短すぎるってことね。頑張って伸ばします。じゃあまた。こうきくん、頑張れ。はい、来季も頑張りまっする。どうだった？どうした？どうした？100点満点中何点だった？78点。赤電話がいきました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあバイバイ。バイバイ。来年も頑張ります。お邪魔しました。はい、お邪魔しました。はい、すいません、夜遅くに。ありがとうございました。頑張ります。そうですね、まあ、こういうの初めてで、まあ、最初すごい子供たちが喜んでくれるか不安だったんですけど、自分が思ったよりすごく喜んでくれたので、すごくやってよかったなと思います。まあ、こういうちっちゃい子も自分のことをすごい応援してくれて、そのことがよく分かってすごい嬉しいですし、まあ、こういうのが自分の力になるので、まあ、来季も頑張ろうかなっていうふうに思いました。ありがとうございます。